皆さんこんにちは。個別指導塾決裁塾長の小林です。田村です。はい、今回はですね、超有名英語講師、関先生の参考書について紹介したいと思います。はい、皆さんね、スタディサプリであるとか、非常に参考書でも有名な関先生ということで、今の受験生で、使ったことない方はいるかもしれないけど、知らないって方はまずあんまりないと思うんですよね。そうですね、別に知らなくても別にいいんですけど、なんですけど、今回はそのね、超有名関先生の参考書を一挙に紹介して、さらに、関先生の参考書ルートを、もしかしたら組めるんじゃないかということで、やっていきたいと思います。はい、そもそも論、別にね、参考書ルートを関先生に固める、絶対関先生じゃなきゃダメってことはまあないと思うんですけど、もともとね、授業を受けてる人とかは、使いやすさとかもあると思うので、参考にしていただければと思います。はい、あくまでもこちら大学入試用に使える参考書のため、英語の勉強法だったり普遍的な勉強法や英検などの試験対策本は除外させていただきます。結構ね、TOEIC とかも出されてますからね、関先生。はい、また発音アクセントの問題も除外させていただきます。また著者関先生一人のみのものを選出しているため、英語リスニングプラチナルールなどは除外させていただいてます。はい、はい、で、一応今回僕が抜け漏れないように調査したんですが、もしあったらコメント欄で教えていただきたいと思ってます。はい、はい、で、最後にお伝えしたいのは、キャストダイス TV は関先生をリスペクトしているので、これ見た方はちょっと不快にならないようにご理解いただけたらと思います。不快になる内容なの？いや、不快にはならないと思うんですけど。はい、わかりました。で、はい、ではまず参考書いく前に関先生の簡単に紹介させていただきます。はい、ご存知の方も多い通り、スタディサプリなどの CM でおなじみの超有名英語講師ですね。で、慶応大学文学部の英米文学専攻を卒業されています。で、スタディサプリの担当講座なんですが、英文法講座を中心に担当しております。で、関先生に関しては多数のファンを抱えており、Amazon のレビューなどでは関先生神といった、ちょっと崇拝するようなコメントも多数見られる、そういった方ですね。はい、はい、で、参考書もかなり人気があって、英語長文ポラリス1は、Amazon の大学受験入試問題集のカテゴリーにいて、東大の赤本を抑えてなんと1位になってます。なるほど。なので今回はそういった参考書を一挙紹介させていただきます。はい、はい、では今回参考書ですね、紹介します。こちら表ですね、ご覧ください。はい、で、ちょっと細かいところは見ていただきたいんですが、大雑把に言うと、単語はストック、文法は英文法ポラリス1から3と世界一分かりやすい英文法語法、解釈も世界一分かりやすいで、長文はポラリスとプラチナルール、英作文もポラリスで、それに加えて共通テスト、総研の過去問と時事英語についての、一覧です。はい、で、これ見ていただいたら分かるんですが、単語から過去問対策文まで、全範囲英語を関先生は網羅されています。すごいね。すごいですね。で、レベル単に関しては一番多いのは、受験基礎からマーチまでが多いです。で、一応関先生高校基礎範囲もカバーしているところはあるんですが、基本的には教科書レベルの単語文法の知識っていうのは、あってから学ぶと効果的です。というのも、例えば、世界一分かりやすい英文法語法では、セクション1で、時制の後いきなり仮定法が出てくるんですね。で、こちら助動詞をすっ飛ばしてるんですが、通常仮定法っていうのは、高校範囲で初めて習うっていうのと、そもそも助動詞の基礎知識がないと理解できないっていうところがあるので、事前知識が必要なところがあります。また、長文だったり、文法のポラリス3など過去問以外の参考書でも早期レベルの参考書多数出されていらっしゃいます。はい、はい、で、時事英語に関してはマーチ以上の英文が読める方が推奨です。はい、そうですね。結構関先生の文法の並べ方が、はい、いわゆる今までの伝統的な日本の英語教育の順番じゃない部分が結構あるので、はい、そこはね、ちょっと慣れが必要だったりはすると思うんですけれども、かなりね、シリーズ化されてるものが非常に多くて、はい、ポラリスなんか皆さん知ってると思うんですけど、はい、世界一分かりやすい系だったりとか、プラチナルールだったりとか、そういったものをね、うまくレベル帯ごとに分けて、作られていらっしゃるのかなというふうに思いましたね。はい、続いて音声に関してです。単語帳と長文参考書は音声をダウンロードできて、こちら音読できます。で、時事英語に関しても音声使っての音読の練習だったりリスニング対策ができるので、こちら有用活用してみてください。で、出版年に関してこちら見ていただければ分かると思うんですが、比較的全て新しいです。早稲田の英語と世界一分かりやすいシリーズ以外は全て2015年以降と、ここ5年ぐらいで出版されていることもあり、かなりトピックも新しいものになっております。そうですね、関先生自体なんか古臭いことをやるより、最新の英語を学んでほしいっていう気持ちがお強い先生だと思うんですね。だからこそ、単語帳で、ストックとかも結構時事英語っぽい単語も載ってるじゃないですか。そうですね、なので、そういった結構関先生の思いというのがもしかしたら含まれているのかなというふうに感じましたね。はい、では最後に Amazon 評価ですね。こちらに関しては、ポラリス和文英訳を除いて全て星4以上で根強い人気を持ちます。すごいね。すごいですね。で、その中でもポラリス文法と長文シリーズは基本星 4.3 以上と、特に評価されている、そういった参考書です。はい、では早速特徴について見ていきたいんですが、まず単語と長文ですね。今回ちょっと最初そちらから紹介させていただきます。表をご覧ください。で、見ていただくと、ちょっと細かい強みと弱みはちょっと見てほしい、表を見てほしいんですが、全体的な強みとして言うと、語り口調で分かりやすさ重視というのがあります。はい、また暗記に頼らせないような関先生の手法も伝授しています。例えばストックだったら、単語帳なんですが、こちら暗記を助ける、記憶ブースターというものがあります。はい、また
まあ、スタサップとの連携が強いというのがありますね。まあ、例えば英文法ポラリスに関してはスタサップの関先生の講座で学んだことをそのまんま演習として実践できるというのがあります、うん。はい。まあ、その他長文教材の強みなんですが、すべてこちら SVOC の構文振っており、まあ、英文解釈で学んだことをそのまま活かしながら長文でも勉強できるということが利点です。なるほど、はい。一方でちょっと弱みとしては、まあ、全体的にまあ語り口調がゆえに説明が一部冗長に感じる方もいらっしゃるかもしれません。はい。また範囲すべてが網羅できているわけではないというのがあります。まあ、こちらに関してはまあ関先生の解放でまあ解けない例外などはちょっと省いている傾向にあるので、こういったことがちょっと出てくるのかなっていう印象ですね。うん、ここ難しいんですよね。だから、はい、例えば全てのものに対応できることをきちんとやろうとすると、うん、もうロイヤル英文法みたいになるわけですよ。はい。でもそれってもう受験生にとって現実的じゃないわけですよね。うん、ってことはまあ受験生がおおむね出会うであろう問題に対して、はい、まあ、ルールを与えてくれるっていう勉強の仕方は僕は決して間違ってると思ってないですよね。そうですね。ただその無理やり、うん、いや関先生のこの説明のね例外があるじゃないかとか、それはもう世の中の英語をひっくり返せばそれはありますよ。うん、なのでそういったところをまあ目くじら立てるというよりは、まず適切なやり方で勉強してみてっていう風な考え方でも僕はねいいんじゃないかと思いますね。はい、ありがとうございます。最後に、まあ、一方で分かりやすさ重視なんですが、超初学者はちょっと取り組みづらいというところがあります。うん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 、例えば先ほどの時制からの仮定法という流れもありますし、また長文ポラリス1も実はここが肝で、まあ、レベルとしては共通テストだったり2等コマ線ぐらいなんですが、まあ、難易度の割に文章というのは実は長いんですね。うんうんうん、なのでいきなり長文参考書として1冊目で演習積もうっていう方はもしかしたらちょっと苦戦する可能性があるので、はい、そこは注意していただけたらいいかなと思います。確かに、まあ、長文とかだともうちょっとあの簡単めな、はい、あの問題集もあるし、うん、あとは例えばもう文法とかもね、まあ、ポラリス1も難しい人には多分難しいと思うから、はい、そういう人はこう大岩先生からスタートするとか、うん、まあ、そういう工夫はしてもいいのかなと思いますね。はい。まあ、ただどちらも良書なので2冊目としては最適かなっていう印象ですね。そうそうそう。うん、ではこちら向いてる人に関してなんですが、まず3パターンって、1つ目はスタディサプリで関先生の文法講座を受講した人。なるほどね。はい、もうこれはガッチですね。はい、かなりいいと思います。で2つ目、二次試験対策をがっつり行いたい人ですね。まあ、例えばポラリス文法は、まあ、二次試験で文法問題がガンガン出る、そういった学部を受験するよって人は、まあ、こちらやる価値があるんじゃないかなっていう印象です。またポラリス長文に関してはこちらはまあ全て二次試験、まあ、次第受ける人なんか特におすすめで、あの、まあ、ポラリス、まあ、文法なんですがレベル分けされているため自分の志望校に沿った演習ができるっていうのもかなり強みになってますね。はい、はい。で3パターン目、一通り英語を学習済みだがいまいち英語が苦手な人、こんな方にもおすすめですね。はい。まあ、この理由としては教科書とは視点を変えて、まあ、関先生アプローチしてるっていうことと、まあ、その解説が分かりやすいためです。でまあ、教科書の視点で分かりづらかった人もなんか違う視点を変えてみて、それもしかも丁寧に解説してたらなんか分かってきたっていうことが、まあ、英語に関わらずあると思うので、そういった方は挑戦してみる価値があるんじゃないかなって思いました。はい、はい。では続いて関先生参考書ですね、英作文学問時事英語に関してまとめたので、こちら特徴をご覧ください。はい。でこちら見ていただくと、まず全体的な強みとしては、まあ、模範解答が難しすぎないというのがあります。うん、はい。こちら、まあ、皆さんもしかしたら思った方いるかもしれないんですが、実は大手予備校の模範解答などは、まあ、理想を追求するがあまりにちょっと一般的な受験生がちょっと書けないレベルまで、ね、はい、そういったのを模範例とする、うん、そういった傾向があるんですね。まあ、そうなんですが、一方でポラリスに関しては、まあ、受験生が頑張ったらなんとか書けるだろうっていう程度にまあ抑えているので、もしかしたらその今まで模範解答見てこんなの書けっこないよって思ってた人でも、ポラリス見たら、あ、これだったら頑張れば私書けるじゃないかって、なんかそういった励みになる、うんうん、そういった役割もあると思うので、そこは利点かなって思いました。いいですね。はい。続いて最新の出題されそうなトピックを抑えているっていうのが利点です。うん、はい。こちら例えばオンライン授業の是非だったり、リモートワーク、新型コロナウイルスですね、去年起こったことも今も取り入れてるっていうのが強いです。うん、はい。最後、過去問シリーズでは問題にどう取り組むか、解法についての解説がかなり具体的かつ実践的です。まあ、例えば共通テストに関しては、まあ、大問語、まあ、表やグラフを読み取る問題なんですが、こちらを 0.5 回読み直せっていうアドバイスがあります。うん、どういうことかというと、問われた箇所が気になる箇所を中心に 0.5 回ささっと半分読むようなイメージで解くっていう、そういう具体的な実践的なコメントがありました。うん、はい。また最後、形容も学部ごとのその傾向というのを記載しており、こういった丁寧さはまあ赤本などにはない強みなんじゃないかなっていう印象です。うん、はい。一方でじゃあ全体的な弱みとしてはどういうのがあったかというと、まあ、文法事項などの詳しい説明というのはちょっと割愛されているので、うん、これを事前学習してから和文訳だったり自由英作に行くといいと思います。はい。また過去問シリーズ、こちら単体ではまあちょっと演習力が不足しているため、必ず赤本で追加で演習する必要があると思います。そうですね。はい。まあ、ただこの過去問シリーズは赤本にはない、先ほど言った解説の丁寧さや問題の取り組み方の記載がすごい丁寧にあるため、まあ、組み合わせて行うとかなり強いと思いました。はい、はい。じゃあ向いてる人はどういう人なのか、こちらも3パターンです。1つ目は、単語から解釈まで学習済みで和文訳もしくは自由英作の演習を積みたい人です。うん、だこちらに関しては和文訳と自由英作どちらを対策したいか、これ参考書ちょっと変わってくるのでこちらは注意してください。はい。で2つ目、
過去問とセットで早慶の二次試験対策したい人ですね。最後、英語を英語でできるようになりたい人です。こちらに関してはファイナル時事英語で、まあ、生のニュースで話されているような英語を実際にこう自分で耳で聞いたり音読したりしてどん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 やることで、まあ、英語を英語で理解できる、かつ背景知識もつけられるっていう強みがあります。はい、ありがとうございます、はい。まあ、というわけでね、まあ、一通り見てきたんですけど、うん、じゃあこの中で、はい、もしですよ、うん、関先生だけの、まあ、ルートを組むとしたらどうなるかと、はい、まあ、別に、ね、受験生の皆さんは絶対関先生ってこだわる人はないかもしれないんですけど、うん、まあ、これだけねバリエーションがありますので、はい、まあ、実際やってる人もいるかもしれませんけど、田村さんに考えてきてもらいました。はい、まずまあルートというと単語から単語文法解釈長文ってあるので、うん、そちらを紹介していきます。3語はストック4500ですね、うん、はい、こちらストック3000でもあるんですが、3000に関してはちょっと到達レベルがちょっとそんなに高くないので、うん、難関大学に対応できるというのでストック4500を選びました。そうですね、まあ、もしくは両方やると。そうですね、はい、続いて文法、こちらは、うん、まあ、世界一分かりやすい英文法5法です。これなんでかというと、まあ、この参考書に関しては講義と演習両方を備えており、まあ、インプットとアウトプットを同時にできるというのがあります。なるほど。かつ丁寧、解説も丁寧です。でポラリシカラさんは人気あるしどうなんだと思う方もいるかもしれないんですが、これらはまあアウトプット中心の教材であって、まあ、当たり前ですがアウトプットするためには当然先にインプットが必要のため、うん、この世界一分かりやすい英文法5法をやってからやるといいかなと。なるほど、ね、思いましたね。先にこっちでやってやるか、まあ、ある程度基礎ができている人はポラリシからやるという感じですね。そうですね、はい、ちなみに、まあ、参考書ではないんですが文法のインプットは関先生のスタサプの講座の、そうです、はい、おすすめですね。ササプ出し始めたらまたねすごいたくさんあるから、ね、そうですね、はい、はい、では続いて解釈、こちらはまあ1冊しかないので世界一分かりやすい英文読解、はい、うん、まあ、こちらもおすすめですね、まあ、この世界一分かりやすい英文法を行った方っていうのは、まあ、習った文法知識かつ関先生の説明っていうのをまあ復習しつつ同じ関先生の言語でこの解釈も書かれてるため、うん、まあ、同じやり方で学べる。いいですね、はい、でこれを極めれば、まあ、レベル帯としては一応まあ共通テストは戦えるかなっていう。そうですね、聞きました。はい、まあ、これ注意点としては、まあ、解釈本で普通に説明分かりやすいし、はい、いい本です。いい本なんですけど、レベル的に例えば英文読解の投資図とか、はいはい、ポレポレとかクラシックとか、はい、ああいう系の解釈ではないですね。そうですね、はい、あとは英文解釈の技術100とかね、うん、そういうレベルとはちょっとだいぶ違うので、はい、そこはちょっと注意をしてほしいかなというふうに思いますね。はい、そうですね。じゃ続いて長文ですね。こちらはポラリス1がおすすめです。まあ、ただ先ほど申し上げた通り、まあ、正直1冊目っていうのは、まあ、ちょっと著者は変わってしまうんですが、まあ、ソリューション1だったり先生、ね、そういったライトのものを選んでからポラリス1に行った方がちょっと挫折する可能性が少なくなっていいのかなっていう印象です。確かにね、はい、まあ、もしくはスタディサプリで関先生の、まあ、読解講座みたいなのを、まあ、聞いてる人は、まあ、ポラリス1からねスタートしてもいいかもしれないですね、うん、はい、まあ、そういった流れでやっていけばいい感じですかね。はい、それで大丈夫ですね、はい、ポラリス1は、まあ、ポラリス3までいけばかなり到達点が高いの で、 そうです、ね、まあ、すごい長文参考書としてはおすすめになっているのでやりきるって方はポラリスぜひやってほしいと思ってます。そうですね、あとは個人的にはさっき言ったようにクラシックとか、はい、そのまあ、ハイレベルな解釈が、まあ、ないっちゃないので、うん、そうですね、まあ、そこの部分に関しては例えばまあ大学受験でそこが自分の志望校で結構出るよという人に関しては、うん、例えばポラリス 1,2,3 というふうにやっていく中で、はい、結構その関先生はそこの長文の方で解釈も丁寧に解説してるじゃない、うん、そうですね、はい、そう、なので多分そこでやろう、救うというかそこでカバーしようと多分思ってらっしゃると思うんですよね、うん、はい、なのでそれで、まあ、考え方としてもいいし、うん、たださっき言ったように志望校でたくさん出る人はポラリスやりながら別途クラシックやるとか、うん、まあ、そういうふうに両立てで、まあ、やってみてもいいんじゃないかなというふうには思いますね、はい、ただまあその単語から、まあ、長文まで、うん、ほぼ関先生のルートを組むこともできるので、できますね、はい、まあ、別にね、皆さん好きなものを使えばいいと思うんですけど、うん、はい、まあ、一個こういう考え方もあるよということで参考にしていただければと思います、はいはい、でまとめると、まあ、関先生に関しては英語に対する考え方だったり取り組み方を英語が苦手な人でも理解できるように独自の解説を行っていらっしゃいます。ただ、まあ、実は全くの初学者向けに参考書というのはまあ出しておらず、ある程度英語を勉強したんだけど理解できない人などが視点を変えてアプローチするために有効です。そうですね、はい、で最後分かりやすさ重視のため、まあ、例外などを用いて説明しており、まあ、それがちょっと批判されている場面もあるんですが、まあ、一応受験英語というところに関してみるとかなり、うん、いい先生ですし、まあ、僕たちキャストダイスメンバーもみんな関先生、うん、リスペクトしているので、まあ、 そうですね、そこはいいんじゃないかなと思いました。はい、ありがとうございます、はい、まあ、そうなんですよね、まあ、本当中学英語からやり直すってなると、はい、まあ、ちょっとまた別の、ね、方法を取らなきゃいけないとか、そう、でも例外、 そこも例外じゃない、はい、ただ例外なんてね、もう世の中あげればいくらでもあるわけですよ、はい、なので、まあ、関先生のやり方どうこうってあるんだけど、基本的にまず分かりやすいし、うん、話も上手だし、ね、参考書読んだって、まあ、うまくまとまっているし、正直ね、やっぱり、まあ、それこそ僕がね受験した十何年前にあった参考書と比べて
べれば、はい、やっぱ明らかに分かりやすいの で、ね、まあ、なんかいろいろね外野の声があるかもしれないけど、うん、基本的にはそのいいものをね、使いたいなと思った方はね、もちろん自分に合ったものを選んでほしいんですけど、はい、使ってもらえればいいかなと思います、はい。まあ、キャストダイス版の英語参考書ルートでも、うん、まあ、ポラリスとかはね、はい、しっかりあのルートに入っているものなの で、ね、はい、おすすめできる一冊になっております、はい、はい。というわけで本日の動画は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ありがとうございました。はい、では今日のプチェイコーナーです。はい、ターゲット10周やっただけでは4割も覚えられないけど病気ですかっていう声がありました。なるほど。いや、病気かどうかは知りません、それはね何の病気かにもよるしね、はい、だけど別に10周やっても4割しか覚えられないってことは全然なくはないわけですよね、うん、じゃあどういうふうに10周やったんですかって話ですよ、うん、で、そもそもそのターゲット、まあ、これ1900なのだと思うんだけど、はい、レベル的に1900ですかっていうのもあるよね、うん、確かにね。もしかしたらその1400とか1200からやらないといけないレベルの人かもしれないじゃないですか、うん、確かに。だから本当にターゲット1900を、ね、丸々やりますって言っても大体の受験生って多少は知ってるわけですよ、うんうん、なんか半分とは言わないけど、うん、2割とか3割ぐらいは知ってる単語があった上でやってるんで、ただ自分のレベルにむちゃくちゃ合ってないものってなると、多分もしかするとこの方の場合1900個全部知らなかったかもしれない、うん、そうなると10周やっても4割しかいかないって可能性もあるので、うん、あとはその音読の仕方とか ね回し方とか、うん、そういったにもよりますよ。それは適当になんかパラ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 やってるだけだったらそれは覚えられませんからね、うん、逆にそれでね4割覚えられたのはすごいのかもしれないし、うんうん、少なくとも本当に、なんていうかな、単語帳って何十周何百周ってやるという前提で進めていくものだし、さっき言ったようにレベルを合わせてぜひやってもらえればと思います、うん、はい。というわけで本日の話は以上です、はい。